はい、皆さんこんにちは。きなこスペシャリストのせいこです。この再生リストきなこルーム、きなこの部屋は私がシェアしとこうと思ったものを話すものです。今日のトピックはきなこの栄養素についてです。よくね、私は人にきなこって体にいいのっていうふうに聞かれることがあるんですけど、結論としてはいいんです。もちろんいいから食べてるわけなんですけど、で実は私は心と体が健やかであること、ウェルビーイングっていうエリアを勉強してたりとか、あとはお仕事でお話しすることもたまにあるんですけど、栄養素っていうのは栄養ね、一つの側面でしかないんですね。だけど知っててすごくいいことだし、重要なことでもありますので、今日はお話をしてみようと思います。みんな1月だからね、もうちときな粉を食べてると思うんで、ちょうどいいかなと思ってお話ししてみようと思います。きな粉の栄養素について話していきたいと思うんですけど、おさらいです。きな粉は何でしょう？どういうものかっていうと、きな粉は大豆です。大豆をいって火を入れて、それを粉にしたもの、それがきな粉なんですね。口酸っぱく言うんですけど、結構知らない人もいるんですよ。だから言ってみました。きな粉は大豆をいった粉ね。なのでもうね、大豆そのものの栄養なんですよ。で、何の科学的な加工もしてない、もう物理的ないる粉にする、それだけの加工なんで、添加物も入っていないってところが本当にいい食品だなというふうに思います。そしてビタミン C 以外のほとんどの栄養素が含まれている、それが大豆ですよ。すごいでしょ。だからね、まとめてみました。ちょっと強調したい栄養素を、5つにまとめたんだけど、本当はもっとね、あるんです。栄養素あるけど、微量だし、あんまりね、あってもちょっと覚えられないから、5つ、これは入ってるからいいじゃんっていうのをね、まとめてみました。そして、キャラクターをね、書いてみました。これはもう箸休めにどうぞ。きなおです。ちょっと性別は不明です。きなおね。じゃあまず、タンパク質。みんなタンパク質大好きね。それを見ていきましょう。書いたんだから。はい。タンパク質が豊富です。このグラフがまさにこのきな粉の主な栄養素を表しているわけなんですけど、タンパク質のプロテイン、そして脂質のファット、そして糖質のカーボハイドレートってのがあるんですけど、だいたい本当にまんべんなく 35% とか前後で入ってます。ちょっとファットと糖質が少ないかなっていうのがあるんですけど、本当にね、大豆の豆の種類によって若干違うっていうのが面白いんですが、だいたいこれくらいで、このプロテインね、すごく豊富なんですよ。で、このグリニシンっていうプロテインがすごく良質で、体とか髪とかその細胞を作ってくれる良いタンパク質なんですね。で、タンパク質がちゃんと足りてるとどういうふうにいいのかっていうと、このきなおさんが表現してるわけなんですけど、もうまず筋肉ね、もちろん筋肉になります。血や肉になるわけなんですけど、あとはね、もう肌の再生も促してくれるからツヤツヤになるわけですよね。女性はいいね。そして髪もね、生えてきたりとかするんで、本当に生き生きとできると思います。タンパク質はみんな積極的に取ろうって言いますよね。で、これが足りなくなっちゃうと、例えばお子さんだと成長あまりできなかったりとか、もちろんね、今のこういううまくいかなくなっちゃうので、髪が抜けちゃったりとか、ちょっとガサガサしちゃったりとか、なかなか新陳代謝がうまくいかないってことがあるので、積極的に取りましょうっていうことですね。もちろんね、きな粉だけでは取れないけど、いろんな食物と組み合わせてタンパク質取っていこうってことです。タンパク質でした。はい、次に食物繊維ですね。注目されている栄養素なんですけども、皆さんどうですか？足りてますか？ってことで、きな粉は食物繊維も豊富です。100g あたりだいたい13から 18g 入っています。ちなみにどれくらい1日に食べたらいいのかっていうの皆さん知ってます？推奨される量ね。男性だと 21g、女性だと 18g 取ったらいいっていうふうにされてます。結構いいんじゃないですか。で、きな粉 100g ってこんなにあるんですよね。これ食べれないと思うけど、一般的な人はね、一袋ね。だけど他のものと組み合わせて取ったらいいと思うんですね。で、きな粉は不溶性の食物繊維っていうのがたくさん入ってるわけなんですけど、胃とか腸で水分を含んで膨らんで
促してくれるわけですね。流してくれるの。だから、もちろん便秘予防とかにもいいですし、コレステロールをね、排出してくれる、余分なものを排出してくれるから、積極的に摂ったらいいと思います。そしてこれがね、がん予防にもいいというふうにもされてるんですよ。だから、私はね、本当に毎日食べるんですけど、ご飯にかけて食べることが多いですね。毎朝ご飯派なんで。もう流れがいいよ。ぜひぜひ。だから、便秘もないと肌も調子がいいですからね。ほぼ私ブツブツできないわ。もちろんきな粉のせいだけだとは言わないよ。だけど、取ったらいいことあると思うわ。どうぞ、食物繊維でした。はい、次、鉄分足りてますか？鉄ね、ミネラルの一つです。100g あたり 8mg 入ってます。じゃあ1日それこそどれくらい取ったらいいのよってことなんですけど、年代とかにもよるんですけど、推奨される量としては1日 9mg 取ったらいいってことです。もう一回言うけど、これ一袋食べるとは言わないけど、これで補ったらいいじゃない？で、ミネラルっていうのもね、私たちの体を作ってくれる微量の栄養素なんですけど、これがね、足りてると疲れなかったりとか、あとはね、この血を作るヘモグロビンっていうのをね、作ってくれたりとか、あとは成長を促してくれたりするので、ピンピンしてるわけですよ。調子いいねっていう、鉄足りてるねっていうね。なので貧血も予防できるし、ぜひぜひ取ってみてください。元気。はい、カルシウムもね、入ってるんですよ。いっぱい入ってるの。100g あたり190から 250mg。これね、本当にまた豆の種類によって違うんですけど、結構入ってます。じゃあ私たちどれくらい取ったらいいのっていうと、これも年代とかにもよるけど、650から 800mg 取ったらいいそうです。成長期のお子さんとかね、あとはお年寄りとかもね、積極的に取りましょうってことなんですけど、これがね、足りてれば、もう歯とかね、歯の健康、骨の健康、あとは精神的にもイライラしないってことなので、積極的に取りましょう。これが足りないと、もちろん歯がボロボロになったりとか、骨粗鬆症、言いづらいんですけど、骨もね、弱くなっちゃうから、積極的に取っていきましょう。で、動物性のものと組み合わせるのもいいと思います。牛乳とかね、組み合わせて、積極的に取っていきましょう。はい、最後。イソフラボンです。きな粉の栄養素を語る上でもう欠かせない一つの栄養素なんですけども、イソフラボンね。これは女性ホルモンのエストロゲンっていうものに近い働きをするということで、結構知ってる方も多いかなと思うんですけど、肌の新陳代謝を促してピチピチにしてくれたりとかね、あとは女性の不調をサポートしてくれるような栄養素なんですけども、女性だけじゃなくって、もちろん男性にもいいんですけども、骨の中のカルシウムが溶けて血中に流れて溶けちゃうのを防いだりとかもするので、骨粗鬆症の防止にもなったりしますね。もうピチピチですよね。イソフラボンたくさん入ってる。で、ちなみに大さじ1杯に 15mg 入ってるわけなんですけど、推奨される量としては1日 40mg から 50mg っていうふうに言われています。もうちょっとよ。大さじ1なんか取れるでしょね。大さじ2、3取れるでしょ。だから、1日ちょっとずつ食べたらいいんですよ。ね。ということで、私は毎日食べてます。ピチピチかどうかわかんないですけど、結構調子はいいと思います。で、別の動画でもやったんですけど、最近きなこパックっていうのも始めましてね、もう内からもそうなんだけど、外からもこのきなこ塗ってます。で、どうなるかちょっと実験してます。今3日くらい経ちましたけど、悪くないね。高いものを使わなくてもいけるんじゃないかと思ってやってますね。ちょっと実験はこれはね、やっていますってことで、何らかの参考にしていただければいいかなと思います。もう一回言うんですけども、栄養素を考えることだけが健康につながるわけじゃなくって、他にもたくさんあります。私たち心と体があるわけなんで、体だけ元気になんかならないんですよね。ちゃんと心の部分とかも、あとは脳の部分とかも考えてあげることが大事なんですけど、それはまた別の動画でもしかしたらやるかもしれませんが、自分たちの体がどんなものを摂取してどんな風にその栄養が働いていくのかっていうのを知るのもいいですよねってことで、今日は話してみました。聞いてくださいましてありがとうございました。良いきなこライフを送ってください。またね。バイバーイ。